ああマジアーマー入らんのマジ困る。やばいって。Enemy eliminated。たまれ。たまれ。余ってる余ってる余ってる。たまれ。たまれ。はい、皆さんこんにちは、アボカドです。今回はアップデートで大幅強化されたリワインドを使って遊んでいこうと思います。よろしくお願いします。またこのチャンネルでは超強化で時計が早すぎると M16 を使って遊んでいる動画や私プロの料理人による料理動画もございますので、お時間ありましたらそちらもご覧ください。ではお話に戻ります。今回アップデートで強化されたリワインドの内容はこちら。 1. 1回から2回になった。 2. 5秒前に戻るのが8秒前になった。3. 再使用時間が大幅に短縮されたです。以前の内容としては1回しか使えなく再使用時間も1分ちょいやったのが、今回から再使用時間が早めでアップグレードをしなくても2回使える。これでものすごく現実的に戦うことができます。実際に戦術の幅が大きく広がったし、再使用時間の短縮と回数が2回使えることによって、例えばやり合った後魚フローと別場が来たとしてもスキルの回転率がかなり良くなってるんで、まあ、場合によってはすぐにもう一度使えるようになったり、だいぶ戦いを有利に持っていきやすくなってます。で、次に5秒前が8秒前に戻るなんですけど、ここが少し癖があって、まあ、以前はよくあるシーンとしてはヘリ突の際に真っ先に降りて軽く敵とやり合ってから使うと、まあ、大体敵の真上か少しだけ離れた上空にワープするんで使い勝手は良かったんですけど、今回からは8秒になったんで以前と同じぐらいのタイミングで使うとどっか飛んでいってしまうんで注意してください。まあ、大体乗り物突した際にその時に適当にやり合ったタイミングで使ってしまったら、一人の場合やったらまあ別にいいんですけれども、スクワットでそのようになると枚数が1枚欠けてしまって敵が有利になる可能性がものすごい高いんで、乗り物突の際に使うのはかなりタイミングを見て使うなどをしないとだいぶ面倒なことになるんで注意してください。まあ、逆にいいところとしては8秒前などやったら敵とチェイスしている時に使うと結構敵を欺いたりもできます。まあ、使い方としては様々なことができるんですけど、例えばこのようにタグのところに敵が張り込んでいる時もサクッと回収して速攻で逃げていったりもできます。ここが8秒前に戻ることができるいい利点であると思います。以前のように5秒前やったら走ってる距離ならすぐ近くに飛ばされるんですけど、8秒前だったらまあ状況次第なんですけれども結構敵と離れたところに戻りやすくなったイメージがあります。他にもスイッチという戦術にも大きく活躍することができるし、まあ、ここのシーンなら最初に自分がフラグでヘリを飛ばしてから詰め寄ってからとりあえず核だけ入れといてリワインドを使ってその後もう一度攻め寄ってポルターを使っている敵に対して軽くやり合ってポルターを吐かせてから弾丸ももちろん少し使わせて削ってから戦ったりならもできるし、このように前衛後衛を瞬時に入れ替える戦術が一瞬でできるのも強みであると思います。まあ慣れないうちはとりあえず敵と出会ってやばいと思った瞬間に使っていくととりあえずその部分は回避できるんで問題ないと思います。そして注意点としては、まあ、先ほども申し上げたんですけど、乗り物突の際に使うと8秒前に戻るんでものすごい遠いところに飛ばされるんで注意していただきたいのと、 SMG との相性はいいんですけど単発ショットガンとの相性は正直ちょっと難しい部分もあるんで注意してください。単発の場合やったら弾撃ち終わった後にコッキングが入るんでその時にはスキルを使えないんで SMG よりも若干使い勝手が良くないんで、まあ、ショットガンの場合は使う時にはコッキングが終わった後に使うのを意識してください。当たんねえか。あ、そっち来てな。いるね。タボさん左アリリストは SR。オッケー。SR きついね。めっちゃ痛い。だから奥にめっちゃいるわ。ミス、そう、そっちめっちゃなんかいるんですよ、そっちが。うん、そこは車線切った方がいいかもしれないですね。だけで、もう一回投げるか。車線切る場所とか、アンチ移動した方がいいんじゃないか。それか、この木僕です。この木僕です。ここもう、きついっすよね。どこよ。うん。行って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 。
はい、相乗り成功。さよなら。おっ、危ない。いやマジか、あっち行こうぜ、あっち行こうぜ、あっち。誰か撃った、誰か撃った撃ったでしょ今、誰か。あれ、やばいやばいやばい、奥にもいる、奥にもおるやん。やばい、帰ろう。フラグ当たってるよ、その人、その人。オッケー、ちょっと待って。2枚はいるっすね。オッケー、立て、今立て使う。終わりじゃねえか。ネスン。まだ奥にするか。やったやったやった。ネスン。ネス。コタテよ、お前、コタテ。あ、間違えた。コタテよ。出た、コタテ。いや、でもそれやるんすよ、めっちゃ。ね、マジでね。マジでそれやる。右でしょこれ、多分右いない、これ右だと思うんですけどね。右いないんですよね、正面奥かもしれんすよね。あ、マジか。銃声聞こえないんで、うん、銃声聞こえないですよね。あ、あ、聞こえた。あ、やっぱ正面だ、あの、あ、230。あ、いるいるいる、こう、オッケーオッケー、殺して。あ、いるわ。いや、帰る、帰る、帰る。何もないんだよね。掴まれてる、掴まれてる、オッケー。出して、まあ、でも、あんま行ってもらえ、結構いるよね。エミニーちゃん周り見た、待って、別から別いる、別いる、後ろいる、後ろいる、後ろ、オッケー、後ろいる、こっち、こっち、オッケー、オッケーです。それいいや、後ろのやつ行った、やったかな。後ろのやつ終わってない、多分終わったかもしれないです、うん、いやー、ゲットゲットゲット、あ、待ったよ、オッケーオッケー、ナイスナイスナイス、あ、待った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 、待って、ラッキーだよ、前、前行くわ、前行くわ、前行くわ、じゃあ俺、あれだわ、俺起こすわ、後ろ後ろ、あ、もうぐるぐる回ってる今、オッケー、ナイス。最後はダウンしている味方にフラグを投げてたんで、まあ、こっちで時間を稼ぎながらいい感じにリワインドを使って戦うことができました。それでは今回の動画は以上となります。よかったらチャンネル登録、高評価にコメント、ツイッターフォローお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。